で十分英語なんかマスターできるっていうのが信念としてあるんですけど、受験トークは月これ言って大丈夫なのかな、いっぱい。入試情報から勉強法まで受験生に役立つ情報を何でも話していきます。受験トーク、それでは始めていきましょう。学びズムの井上です。いやいや違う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 、意味が分かる。雰囲気が言ってしまった。ちょっと血が湧いてしまった。いや違う違う、チャンネル違う、チャンネル違う。お待たせしております。はい、森哲司英語チャンネルです、こちら。はい、すいません、失礼しました。ということですね、はい、今回はですね、まあ講師オーディションにも出ていただいているですね、室井先生においでいただきました。ありがとうございます。お邪魔しております。はい、いやー、やってまいりましたね。そうですね、まあ、たまたまスケジュールが合いして。あ、そうなんですか。はい、今日ですもんね、今日連絡。そうですね、今日だって会えますかって言って、いやびっくりしましたよ。今日東京いるんですけどっていう感じで。なんで授業後にですね、撮ってます。はい、すいません、私書きしてます。ヘロヘロな中ですね、撮りますんで。はい、ありがとうございます。東京進出を狙ってるってことでいいんですか。いや全然先生、まあって感じですけど、まあ、塾全体いつか伊東行こうっていう、まあ、野望はみんな持ってるんで。そうだったんですね。はい、待たれって感じで、はい、結構言われるんで、なんか学びズム東京来てくださいみたいな感じで。そうなんですね、行きたいんでって感じで頑張ってる感じです。その学びズムチャンネルもですね。はい、貼っておきますので。はい、すみません、ありがとうございます。一応貼ってますので、まあ、見てください。予備校講師になるわけですね。そうですね、一応、はい、学びズム専任でさせていただいているんですけども。これ全員社員。そうですね、今のところ全員になってますね。はい、前は結構いろんなところからなんですけども、はいはいはい、やっぱチームワーク的に、はいはいはい、あの団結した方がいいであろうっていうので。おー、なるほど、はい、あのそうですね、この黒服の集団みたいな。ホストみたいな。闇の闇の。はい、ね、はい、これ、うん、写真挟んでください。全然使ってください。はい、で、あの映像はいつ撮ってるんですか。僕は週1回撮ってて、で、まあ、スタジオは、僕1人しかいなくて、1人でリモコン撮る感じなんですけど、結構僕言われるのが滑舌悪いんで、1人で撮ってても結構噛むんですよ。講師オーディションのやつも結構撮ったんで、あれ何回も撮って、2桁を余裕でいってると思いますね。おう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 、はい、ってあれなんで。いってあれなんで。はい、いやいやいや、感じですね。そうだったんですね。はい、もうあ、講師オーディションですね、決勝も、はい、もうビデオ、すみません、本当に、受け取りましたので、はい、ぜひぜひ楽しみにしてください。いい、本当にいい勉強になってます、本当に。はい、受け取りました。今でもお腹いっぱいぐらいの感じで。はい、ここからですから。そうですね、あ、石ノ瀬先生の英語 の, あのテキストで勉強してたんで。あ、そうですよね、その英検級のやつ。すごい面白いですね、この人と競うんかと思って。びっくりしました。不思議な感じですよね。はい、習ってる先生がと、はい、競わせていただくっていう機会もあったので。下克上で、じゃあ1日どういう過ごし方なんですか。井上ファンが多分いると思うんで。はい、ノンスタイルの。あ、違います、違います。あれ違う、髪の毛、それは左右対称じゃないです。対称じゃないです。非対称。非対称、非対称じゃないですね。あ、間違えた、それ竹田塾。よく比べられてるところ。それで言ったら、まあ、正直起きるの昼ぐらいですね。おー、はい、結構夜中まで、まあ、自分作業してる時もあったら、結構僕お酒飲むの好きなんで、一人で朝方ぐらいまで飲んでるので、今日も授業なんかあれやったな、みたいな感じで。昼起きて。はい、で、そうから、まあ、3時に校舎に出て、で今僕やってるのは教材作成を今メインとしてやってるので、まあ、ずっとパソコンに向かって作業をやりつつ、質問来たら対応してみたいな感じで、はい、やってますね。で授業はその7時、はい、7時からやってますね。なるほど、はい、で校舎いっぱいあるんですかね。校舎今5校舎ありますね。はい、まあ、大阪がメインなんですけども。で行って、で撮影はいつ。撮影は今僕週3校舎出てるんですけども、でまだもう別日フルで時間いただいてて、まあその教材作成とかも込みで全部フルセットで1日もずっとスタジオに入ってるという感じですね。受験トークは月、これ言って大丈夫なのかな、まあいいか、ちょっと聞いといてください。ダメって言われたら手も使えます。あれは夜中撮ってるんです。夜中の1時とかに来てて、まあ塾の仕事が終わった、そうですね、後に撮ってるんですね。すごいですね、よくあの店長、まあ3時起きて夜中にあんな結構昼起きてるから。はい、なるほど。撮っ
ててで、まあ、その後、まあ、編集して出してるという感じですね。ほうほう、編集はまた別にいい、ね、そうですね、結構うちある意味強みなのが編集チームがすごいので、ほうほうほう、はい、もうなんでそんなアイディア出てくんのみたいな感じのデザインが結構出してくれるので、はいはいはい、なるほどなるほど、はい、会から撮ってば2時過ぎぐらいまで、ね、おー、そうなんですね、はい、1時くらいが2時、その後打ち上げ、打ち上げというか結構そのペアごとで飲みに行くの好きなんで、はいはいはい、はい、もうそれがモチベーションで撮ってますね、あれ、な、はい、だからもう事件トークサブイベントですね。メインイベントはその後のいい感じで、すごい、でも1時からとか朝まで。そうですね、だからもうまあ難波の近くで撮ってるんですけど、はい、もう難波の御堂筋線が動き出すぐらいの時に帰るぐらいの感じで、なるほど、はい、まあ、こう夜中から朝まで、はい、ホストや、楽しかったです。まあやっぱ大阪なのもあると思うんですけど、楽しさ第一でみんなやってるんで、どんだけみんなボケて、普段からボケ倒してみたいな感じでやる感じでワイワイするところなんで、じゃあ、はい、今日もそういう感じなんですか。今ここで言える機会としたら、まあ、竹原先生とうち出てる佐藤優馬が師弟関係なんですよ。はいはい、そうなんです、ね、だから竹原先生、どっちがどっち、竹原先生が師匠で、はい、で、はい、そのブックと弟子として佐藤優馬がついてて、はい、そうなんですね、はい、だから対決して対決が出てますね。だからあのデロ言ってるんで、ああ次ね、交渉でしょ、2回目あったらね、はい、竹原先生にもねちょっと出てもらう、指定対決してついに両方ダメだし、もう無理っくり出たからなかったんで、あいつもだからもう大やきん YouTube の受験トークでもデロやって言って、そうですね、言ってました、はい、このオーディションハラスメントを加えて、なんかその、あ、大学3年生の時にやってたクラスでなんかもう燃え尽きちゃって、はあはあ、やりきって、なんかもうこれ一生やんの無理やわと思って、この受験指導、はあはあ、だからちょっと向いてないなと思って、はあ、足洗おうと思って就職活動して、足洗おうと悪いこと、いや、すいませんですね、もちろん僕が携わるキャパはないなと思って、はあ、やって何やってるの。社会と英語やってましたね。社会と英語、はい、でやっててで終わって、で中学生ですね。そうですね、中学生がメインでやってて、で3年目終わった後にもういわゆる五大商社、もう大手の企業を受けて、今抵抗なってましたけど、ね、7になってましたけど、はい、やってて、はい、でまあ自己分析をするんですけど、就職する時に、そうなんですね、しててもやっぱりなんかあなたはどこどこ向きですっていうのが塾になるんですよ。ああなるほど。でもなんかそんなことはないやと自分に言い聞かせながらやってたんですけど、言い聞かせながらもやるけど、なんかこう阿弥陀君みたいにこうやっていくと、あらららら、絶対そうなっちゃってて、じゃあもうこれちょっとやっぱ一発勝負かけようかと思って、はあはあはあ、でもその就職活動の、まあ、最終面接の当日に電話して、はあ、面接で、はい、面接の当日にちょっと行きませんと、ちょっと辞退させていただきますって言って、はあ、って言ってそのまま親に電話してカナダ行くわって言って、ちょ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 、またわかんない、またわかんない、もう行間をさ読ませすぎ、どんどんとなしま、すいません、行間、すいません、カナダになったんですか、そこで。あ、で、まあ僕的にはそのもう今の時代留学なんかしなくても日本で十分英語なんかマスターできるっていうのが信念としてあるんですけど、まあ生徒からしたらやっぱり習ってる先生が海外いたっていうのはなんか印象いいじゃないですか。ただもうそれだけのために行ったという感じです。今も僕信念は変わらないんで、日本では絶対行ってます。そこでどこですか。トロントです。トロントじゃないですか、大都市ね、大都市じゃないですか。そこで1年間遊んで、いや遊んでなくてしっかり勉強しました。あのティーソルを取りまして、はい、英語教授ですね、はい、で、まあ、実際どういうふうにこれから、まあ、当時からここからスピーキング大事になるよと言われてたので、はいはいはい、どうやったら、まあ、もう全然勉強してない子が話せるようになるのかなっていう研究をしてたという感じですね。戻ってきて就職活動、はい、就職活動も大慌てでですね、もう3月とかだったんで帰ってきたのが、もう新年度始まっちゃうじゃないですか、はい、そうですね、その中でも、まあ、大阪だったんで住んでたのが、はい、で、まあ、縁あって学びずむに早っ、はい、そこ早っ、はい、あそこもでも本当にパッて電話して、はい、ちょっと今から面接させてくださいって言ってもう本当肌感覚でここやと思って、そうなんだ、ね、はい、そこで学びずむに行ったら、はい、なんかやっぱ黒服の人が並んでて、いやいやいや、そんな、なんかここやみたいな、そんななんか洗礼を受けたわけでもないですね。まずはシャンパンコールから、いや全然じゃないです、ホストじゃないですよ。
ですね。違った。ちゃんと写真撮るときとかなんか分からない。みんながこの中にこう。あのもうそうなりますね。誰が一番センター行くかぐらいの感じで。へえ、そうなんですね。はい、で、まあ、毎月あの今月のナンバーワンみたいな決めてない。そんな今月は誰が1位とか決めてないですか。いや、違います。Be sure to give me a thumbs up and subscribe to my channel. See you next time. Take care.